ザ・レインズ・オブ・キャスタナーというコースをやっていきます。おう、あ、ちょっと早い、ね、ちょっと早い、砲台の、おい、全然届かない、いやいや、さあ、メットを踏んで、メットを踏んで、はい、Z と、はい、これは乗り捨てで、周りだけが、なんか、周りの動きは普通に動くのに、周りのものだけが遅く降ってくる。もう中間早い。周りのものだけが遅く降ってくる。ああ、ちょっとそこに投げ込む。ここにメットシュートして、オフを押します。はい、よし、よし、ま、まあ、いつも通りね、乗り捨てて行ってしまうわけですけど、はい、スピンジャンプ。わーっしゃ、オッケー。あ、届かん。はい、Z と書かれているので、うわー、そんな感じなの。さあ、遠いぞ、矢印のところ。おお、もう一回踏むのはいける。はい。はい、これは、これは普通に踏むのか。あぶねえ、いいさあ。おっと、もう一回中間。さあさあさあ、はい、はい、えい、一回踏んで、あ、ちょっと踏めない。踏んで、踏んで、ここでメットをゲットして、上に投げます。はいよ、はい、スイッチ踏みます、飛びます。はい、ここでね、Z へね、トゲさんの、トゲメットさんの背中をちょっと失礼しますよ。さあ、土管です。イエス、ゴール来た。いやー、おい、なん、そ、そんなことある。あの絶妙な P スイッチの時間に P スイッチ今絶妙すぎるんだろ今の完璧な P スイッチのこっからかこっからちょっと急いだ方がいい急いだ方がいいったってなそんなあどうなんどうなんすか早く飛んだ方がいいぞイエスイエイエさあワンプゲットしてはいゴールですいやー、天気は非常に悪いです。雨です。最近は暑くなってまいりました。なんだこの、この、なんだこの話し方は。レインズ・オブ・キャスタナー。雨が降っているところ、頑張ってクリアします。ザ・ドロッパー。ブラミーさんのコース。さあ、ドロッパーとはどういったのでしょう、まあ、この飾りはどうでもいい。いくぞ。ああおえなにこれおあんここでヒーってやって、ここ、このトゲソウの間を通っていくのか。ええ、止ま、塞が、隙間がないんですけど、どうすんだこれ。隙間がないのですが、ああ、当たっちゃうわ。なんか、アリ兵いるね。とりあえず、ここ、ヒップで、突っ切って、空いてるじゃないか。空いてる、空いてる。オッケー、オッケー。ワープに入った。おお待てやん。待てやん。あー、あと何、当たっちゃう。ここで、ヒップをして、解除する。おー、いけるいけるいける。なんだよ、これ。うぃー、こういうことですか。こういうことか。おお、な、さあさあさあすごいコースだななんだこれははいイエスさあとりあえずここをここの当たらないように注意してこれそのまま土管がに入るとよーしあ早いゴールかチチイエス Thank you yeahトゲゾウの隙間を落下していく。トゲゾウの大群の中を落下していく。これは、いや、すごいね。新しいアイディアコース。ブルーウォールジャンパー、クリアパイプス。デスショットワンさんのコース。さあ、これは、これは、ワープキノコ。最初にスワップさせてくれます。
はい、透明土管と壁キック。おい、はい、はい、入れな。一旦引きつけるか。一旦引きつけてからか。そのままだと間に合わない。さあ矢印、はい、はい、チェイチェイチェイ。さてめっちゃ印がありますけど、ここは OK。 ちょっと様子を見ておきます。さあここで避ける、いい感じ。うん、ここにあいつが待ち構えてるが、そんな不意打ちなんかな。そんな不意打ちが通じるのは最初だけよ。何度も食らうと思うの。あちゃーんやった。もうやたら矢印がめっちゃ親切じゃない。そんなにそこまで矢印かかんでもそこまでなくても分かりますよみたいな。危ない危ない、パッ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 。はい、これはいしょしょ。さあの3部をしっかり飛び越えて、へい。さあ中間、あーな、うっす、そう、意外と死んでるそこ案外勢い余ってそこへ激突する人おるんですね。さてさて、あ、止まれない止まれない。さあダッシュ、床から。ここはヒップを使うことによって強制的に真下に降りる。ブッシャーラー。待て、このダッシュ、はいはい、よし、いいぞ。さあはいはいはい。あー、ちょっとこれはここは当たるわ。ある程度あれはね、高さが必要だな。危な、またまたやらかすとこだった。中間から先はこのダッシュ化が加わって、ういダッシュ化、透明度感、壁キック。さあここで高さが必要、高さが必要だろう。危ねえ。さあ、うい、よし、よっしゃい、いえ、透明度感の 3D ワールドのね、壁キックコースはね、やっぱそういう感じに透明度感とかね、ダッシュ化でちょっと難易度変化をつけられるいいコースです。レッドブーツ 1.27H3 のコース。さあ最近お気に入り713、7時間3ですかね。はい、レッドブーツって赤ヨッシーのこと。おお、頭ぶっけた。ヨッシーがまるで靴のように扱われている。あまり良くないですね。さてここは、あー、おー、中間あるのに。さあ先っちょを踏んでいきます。ガリガリの右端を踏んで、はい、ここは、はい、来ました、中間。ガリガリを踏んで登っていきます。ガリガリを踏んで進んでいきます。あ、ちょっとあれ、あ、点火する。右からでも、右からでも点火いける。おお、マジマジマジ。あいつがオンオフでスイッチが作動する感じやな。それで右と左にガリガリ、ガリガリが、あ、ガリガリで耐えなきゃ。うわ、ちょっと、さあガリガリで耐えます。ガリガリで耐える。さあこのアガヨッシーの能力といえば火を吹ける。普通のヨッシーにはない火を吹くこと。危ない危ない危ない、はい、ちょっと危なかった。火を吹く能力、そして、ああ、
火を吹いて点火。ここで往復してればとりあえず当たんないんだ。高さを維持しましょう。高さを維持して、でここは、あ、これは、はいはいはい、登る登る登る、え、登る、 Z って書いてる、 Z って書いてるものはしょうがない、これはしょうがないです。いやー、これはそういう構造的にしょうがないですよね。あ、そしてなぜかゴール地点には普通のヨッシー、ゴール、赤ヨッシーは助けてもらいましたが、なぜか最後に助けるのは普通のヨッシー。はい、レッドブーツ、赤い靴、このなんだベストタイムが、アイアンマンみたいなやつがベストタイム取ってんな。赤いヨッシーの能力を使ったコースでしたね。はいはい、そんな感じで今回は終わります。ありがとうございました。